Ana rateten barang hukuk yedi. マシン長だぞ。マシン長だ。少々お待ちください。スタッフ歩いちゃって。お願いします。はい、すいません。一回流してください。すいません、お待たせしました。すいません。お気遣いありがとうございます。はい、男性の方どうぞ。ありがとうございます。プロジ君の回答。はい、わかりました。音程だった。Barang olur kadar kayak. Kim kanna var? Altı.大体そうですから。守らないね。大変ながらご満足いたしました。グループナンバー80番、クソみたいな映画の皆様、下の方にお願いいたします。真ん中のテーブル空きますので、どうぞ、おかけください。ありがとうございます。本当だ。ご案内いたします。グループナンバー81番、渚の皆様、大変ながらお待たせいたしました。